お元気ですか、木志美です。今回は BBM 広島東洋カープ優勝記念カードセット2016の開封動画です。で、今年2023年は阪神タイガースが優勝しまして日本一にもなりましたが、今からですね、7年前の、セントラルリーグの優勝チームはこの広島東洋カープでした。で、なぜこれが手に入ってるかと言いますとですね、運よくね、安い値段で手に入りましたのでね、早速ね、開封動画していきたいと思います。ので、今回はですね、広島東洋カープファンにとってはこれ、嬉しいカードセットだと思います。では、早速やっていきたいと思います。では早速ね、開けていきたいと思います。まずはですね、2016シーズン開幕戦のカードでございます。2016シーズン初勝利した時のカードでございます。オスカルがルーキー初勝利のカードでございます。横山が初登板初勝利、黒田が15度目の完封勝利です。今季延長戦初勝利のカードでございます。4連勝で単独首位に浮上した時のカードでございます。新井選手が47人目の2000安打でございます。野村がプロ初完封勝利です。リーグ最速の20勝到達でございます。今季初のサヨナラ勝ちでございます。磯村値転勤のプロ初打点でございます。松山が4打数4安打2本塁打した時のカードでございます。ジョンソン完封、エルドレッド2発打った時のカードでございます。先発クリ投手が今季初勝利のカードでございます。これは、中村投手のね、13年以来の指導星でございます。交流戦初勝利でリーグ最速30勝を挙げた時のカードでございます。さよならで緒方監督が100勝目でございます。北の大地で初勝利を挙げた時のカードでございます。コリジョンでサヨナラ勝ちのカードでございます。サヨナラで交流戦勝ち越ししたカードでございます。鈴木が連日のサヨナラ弾でございます。鈴木3試合連発で40勝到達した時のカードでございます。ドラ1岡田がプロ初勝利を挙げた時のカードでございます。6月5度目のサヨナラした時のカードでございます。今季最長の11連勝達成した時のカードでございます。野村が両リーグ最速で10勝を挙げた時のカードでございます。岩本がダメ押しの3塁打挙げた時のカードでございます。岡田投手2連勝で50勝一番乗り挙げた時のカードでございます。戸田投手がプロ初完投初完封挙げた時のカードでございます。新井選手が大爆発で貯金20でございます。鈴木選手が、関東選手賞を挙げた時のカードでございます。新井選手サヨナラ弾で後半戦スタートでございます。野村投手が自己タイの12勝を挙げた時のカードでございます。
黒田が日米通算200勝を挙げた時のカードでございます。田中選手が、2打席連続で、連発で10号到達した時のカードでございます。新井選手が42人目の300本塁打を達成した時のカードでございます。呼び捨てして失礼しました。8度目のサヨナラ勝利で60勝目でございます。2番手大瀬良投手が初勝利を挙げた時のカードでございます。黒田投手がスクイズで自ら決勝戦を挙げた時のカードでございます。先発の平原投手が先発初勝利を挙げた時のカードでございます。70勝到達でマジックが20点到達のカードでございます。市岡投手がフルス勝利にで、マジック18上げた時のカードでございます。延長10回、7得点を上げてマジック14を上げた時のカードでございます。機動力野球でクライマックス出場確定した時のカードでございます。緊急登板の薮田投手が2勝目を挙げた時のカードでございます。9度目のサヨナラ劇でマジックがこれは9になった時でございます。アベック団で球団勝利記録更新挙げた時のカードでございます。中崎投手が初の30セーブを挙げた時でございます。胴上げがお預けもついにマジック1でございます。で、これは対岸聖地周間違ったらごめんなさい25年ぶりの歓喜でございます。まさかじゃない、これは祝勝会でございます。で、広島凱旋地元ファンに優勝報告した時のカードでございます。当時これ尾形監督ですね。で、最後にですね、すごいの見せたいと思います。こちらでございますね。カープファンだったらね、これね、パソコン画面でもね、これしたいぐらいのね、この大気ね、青春のね、これ 3D のね、これはなんだか下敷きっていうのかな、ちょっと言い方悪いのでごめんなさい。ちょっと例えが分からなかったんでね、こういう言い方してしまいましたね。気に触った方はごめんなさい。で、こういうね、カードでございます。以上で広島東洋カープ優勝記念カードセット2016の開封動画終わりたいと思います。ちなみにですね、パリーグはですね、この時優勝したのが我が北海道日本ハムファイターズでございましたね。こっちの方ではね、我がね、日本ハムが、日本一になりました。で、このね、2014年になるとね、まあ、北海道の方はね、北広島市に移ってしまいましたけどね、まあ、私は個人的にはね、札幌ドームにもね、何試合か帰ってほしいなって気持ちがありますけどね、まあ、それは賛否両論がありますのでね、まあ、これぐらいとしましてね、2024年度版もね、カープの活躍を応援しています。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは、皆様にお任せいたします。ありがとうございました。